今日もご覧いただきありがとうございます。よろしければチャンネル登録お願いします。高松祭りの花火大会に来ました。商店街もお祭りムード。この時期になるといちごをまいたがアーケードに流れています。兵庫町から北へ高松港三ポート方面へ歩いてみます。これは建物午後8時30分、花火が始まりました。おー、いいじゃん。あれだけ超えたらセブン。
このビルはいいと思う。
転車置き場まで来るともう動けなくなりました。本日はご来場いただきましてありがとうございました。大変混雑しておりますので足元に十分注意してお進みください。慌てずゆっくりとお進みください。そして小さなお子様連れの方、今年は18万人が訪れた花火、また来年も楽しみですね。